先ほど情報を段階的に論理的な順序で示し、賛成できる部分と反対する部分を示す、それから質問やフィードバックを受けることを予期しておいて準備するっていうのが、私、自覚では ESFJ で、感情が主義の外交感情で、この人から得た何らかのフィードバックは批判と受け止めるんですよね、はい、で、このよくできた、はい、よくできたトゥイティさんはそんなところがないのかという質問でございます。すいません。いや、あります。感覚的に、あ、批判されてるって思っちゃいます。グッて、違うぞって、それを理性で押しとどめてます。僕の場合、言われるとあからさまに多分態度に出るんですね。そういうのは抑えられてる。そうですね、ありがとうって言います、言うようにしてます。それは訓練、なんて言うんだろう、若い時からそんな感じですか？若い時からっていうよりは、そのチームリーダーのポジションになってから意識的にそうしてます。あ、じゃあ多分それは学生とかそういう時にはちょいちょい失敗はある。意見が食い違うとか言われて、とっさに反応して喧嘩っぽくなったりとかあったと思います、部活とかで。だってやっぱりこの人に何かを言った時は、何らか言われるよっていうのを受け止める受け止める準備をしておいた方がいいっていうことですね。そうですね。で、言われたらありがとうって言おうみたいな、はい、できてる、人間できてる。で、あと、比喩やその抽象的な表現をあまり好まない人もいるよ、他の人はね、っていうのを見ると、何か人に説明するときとかは、長嶋茂雄監督じゃないですけど、論理的な説明とかではなくみたいな、自覚というか、そういうところがあるなっていうのはありますか？そうですね、この論理的な順序で示しって、さっき二戸さんがおっしゃったところは、はい、本当に苦手だなと今でも思ってます。物事を論理的に考えて順序立てて説明するっていうのが自分は弱いなと思ってますっていう ENFJ ですよ、はい、やっぱりなんかこの辺はね、やっぱこの外交感情チーム、そうですねと思ってます、はい。で、あとはその修正を求めるフィードバックを受けるときには、個人的に捉えないように注意する。ここですね。自分の成長や発達を促すきっかけと捉えてみる。ここですね。で、あとは、職場での人間関係の衝突をすべて解決することは現実的でなかったり、いつも必要であるとは限らない。いくつかの問題はそのままにしておくことや、取り組むべき問題を注意深く選ぶことを学んでいく必要がある。課題を達成する効果的な方法を探しているときには、妥協にも進んで応じてみる。人々の欲求と仕事上の納期、実務、会計上の欲求とバランスを取る。ただ自分の一番大事にしている価値観を譲歩はしなくてもいいよと。ただまあ現実的に対応できるように努めましょうってあるんですけど、 N の人はそこまで、なんて言うんだろう、理想を見すぎていて現実にがおろそかになったりっていうのはあるんでしょうか？理想家だなって思ってるので、まあ、正直今の自分がいるところも人間関係がドロドロしてる部分もあるので、全部が全部解きほぐしていくのは無理だろうなと思ってるし、正直めんどくさいなって感じるところもあるので、まあ、どういう着地点を見出していこうって悩んでるところです。そういうのはもう、なんて言うんだろう、もう会社で私社長じゃないし一番偉くないから OK 割り切るみたいなところがあったりするんですけど、そういうのはなんか心痛めたりするんですか？そうですね、心痛めるというか、そこにばっかりかかずらわっていられないなって。で、そこでまあ泣く人がいるのかもしれないけど、あなたにとってもそこが見るべきところじゃないよねとも思ってます。その人間関係ばっかり気にして本来の仕事が手につかないっていうのは言い訳に過ぎないでしょって思ってます。
厳しさが出ましたね。なるほど、ENFJ のヒント、痛くなさそうですよね。分かってますみたいな、私分かってます、自分の問題点も分かってます、うん、っていうところで、多分勝手にトゥイーティーさんを僕がズバリ切るとすると切られるわけないんですけどね。そう、無理やり切ろうとしてるみたいな、はい、切れそうなところを探してるみたいな。あ、そうですね、荒探しをしたんですけど、多分 ENFJ の人の問題点は、うんうん、ENFJ って言っていいのかな、うん、エニアグラムタイプ2なのかな、うん、多分自分ですよね、自分、うんうん、自分が何をしたいか、何をしたいか、うん、多分本当に何かしたいって望んでるものはあると思うんですよね。そう、でそれが多分自分でも見えてないみたいなところなんじゃないかなっていう。ちっちゃい時の夢とかって何かあったんですか？実際、いや特にあえて言うなら中学生ぐらいの時は先生になりたかったぐらいですね、うん、先生も2っぽいですよね。なんかそうですね。なんかね、もう今ね、うん、見つけたいんですよ。ああ、この本いいですねって、うんうん、ああ私そういうとこありましたわって、うん、っていうのが全くなくて、うん、すごい今何回も言うが、うん、あの会社のウェブに出てくる、うん、〇〇会社の課長の誰々さんですみたいな、うんうん、我が社はみたいな、うん、パンフレットに載せる、そう。そんなモデルケースの人と話をしてるんですね、うんうん、見せてくれよと、うんうん、魂の叫びを。本当は違うんだろうと。そうで、このなんか僕はなんか、まあ、自分のしたいこうなるといいなみたいなのもあって、うんうん、決して人のためにとは思ってない、まあ、それがいいかどうかは別にしてね、うんうん、でもなんか自分のやりたいこともあってってのがあって、うん、それを持つべきだ。夢は持つべきだ。でも多分究極の人間関係みたいなことを言うじゃないですか、 NF の人。理想はだ、そこを求めたいるっていうのがこう欲望的なところであるんじゃないかなと思うんですよね。究極の人間関係だ、世界平和的な、あの自分の居心地のいい人間関係を構築したいみたいなところですよ、仕事でもプライベートでも。うん、これすごい、もうバカみたいなこと聞きますね、はい、何かお悩みは？悩みはあんまないですよね。あの私決して社畜ってわけじゃなくて、隊長が今おっしゃったように、人間関係を心地よく想像したいんです、プライベートでも仕事でも。だから仕事でも自己実現しようとしてるし、プライベートではまあ家族とかね、友達を通して自己実現しようとしてるのかなと思ってます。その自己実現とは？理想ですけど、究極は世界平和というか、お互いがお互いが認め合うっていうっていうの多分さっきからずっと言ってるんですよ、はい、でそれを多分実感してない、感じたことがないから何を言ってるのか分からなくて聞いてんじゃないかなって思うんですよ。あ、ちょっと待って、うん、悩まないの？悩まないのっていうと悩み、あのなんか達成こうなりたいみたいなことを言うじゃないですか、言う、それと同じことを多分言ってるんですよ。でも僕の場合は、うん、結構スポットライトはもう、うん、自分中心なんですよ、うん、でそれが世界平和なんですよみたいな話で、世界平和なんてもう多分全く意味が分かんないから、そんなこと言ってなくて早く自分のことをみたいなことを言うけどみたいな。なるほどね、うん、なるほどね。っていうところじゃないかなっていう。で多分ずっと同じ話をずっとしてるっていう。もう、ま、あのね、内向の人と話をしてるみたいです。あ、究極のなんか、うん、例えば、うん、INTP、うんうんうん、全く逆の人、はいはい、と話をしてるときに、うん、結構ポカーンとするんですね、うんうんうん、なんかそのえ、そんなこと気にしてんの、うん、変わってるねって、うんうん、変わってるって何ですか、うん、どこが、私のどこが変わってますか、うんうん、答えてください、うん、いやいやそんな意味で言ったわけじゃないんですけど、うんうんうん、っていうのぐらいに、うん、なんて言うんだろう、スカスカっていくんですね、うんうんうん、スカるんですよ、うん、そうじゃないだろうみたいな、空振りしてるんですよ、うんうん、ずっと、うん、こんだけ分かり合えないものなんですね。同じ外交の迂闊同盟なのに、うん、タイプが違うとこんなに違うって話ですよ、ね、多分。
同じ外交感情ですよ。同じ外交感情でも細かくは違うわけじゃないですか。でね、隊長とはなんか、うん、そのこうやって話ができるんですよ、うんうんうん、あ、困ってるもしかして今別に困ってないです。私はその糸平さんにも大いに共感できるところはあるから、あの勝手にすれ違ってないと思ってるんですけど。すれ違ってないと思ってる、はい、20人を束ねる上司として、はい、うんうん、何か二等兵にアドバイスってありますか？そんなおこがましいというか、あのありのままでいいと思います。なんかね、上からなんですよ聞くから、聞くからじゃないですか君はね、ありのままでいいんだよそれでも聞かれればそうなりますよ多分。これで手のひらの上で、うん、君は踊ってるねって、ちょっとは踊り上手になったねって言われてるんですよ。うん、なるほど。はい、難しいですね。うん、理解するのは人々は理解できるんですかね、理解し合えるんですかね。まあしようとするかどうかじゃないですか。というとその本当に世界平和みたいなことを言われると、はい、僕も意味は分かんないです、はいはい、意味は分かんないんですけど、はい、理屈は分かります。あ、この人はなんか本当にこう居心地のいい人間関係を求めてるんだなみたいな、でこうどっかの遠くの戦争とかでも心を痛めてるんだなみたいなっていう理屈は分かりますよ。でもそんなことよりも自分のことの方が優先されるのが僕とか二度目みたいなところじゃないですか。そう、うん、そう、うん、でなんかそのそっちの方が大事だろうぐらいも思ってるんですよ。世界のことは、うん、世界に任しとけばいいんです。でもこの居心地が悪いって話じゃないですか。その世界を小さくしていくと会社みたいなところじゃないですか、はい、で会社の中の平和ですよ目指すのは。そんなんほっときゃいいんですよ渡すあ、そうですね、うん、あの分かり合おうとするのを諦めない姿勢かな、うん、コミュニケーションを諦めないことかなって。それをやりたいって言ってるんですよ、はい、目立ちたいっていうのと一緒なんですよ多分、うん、会社の居心地を良くしたいみたいなでもね、うん、その会社はそれをやったと、うん、やったとて、うん、トゥイティさんが辞めると、うん、もう何も残らないんですよ、うん、トゥイティさんのことなんて歯車ですよ、トゥイティさんなんてまあ目立っても一緒ですもん動画やめたらもう何もなくなりますよなるほどね、はい、なんでしょうねこの、うん、二等兵がバカを晒してますけど多分あの分からないところが分からないって感じなんですよ。もう全く分からないんですよ、うんうん、そんなに、うん、でもねこっちは分かるって言うんですよ僕のことを。あの分かろうとしたいタイプなんじゃん、はい、マッチですか、この人間関係を求めるわけだから。あ、分かりたいっていうタイプなんですよ僕ね。ENFJ なわけじゃないあんなわけない違うって、ここまで崇高じゃないもん。崇高目立ちたいのと一緒って話ですよ。だから崇高とかじゃなくて、うん、この人と仲良くなりたいという思いが強い、こういい人間関係を構築したいっていう思いが強いっていうのと、この人によく見られたいっていうのと似たようなもんなんですよ多分。感覚的には崇高な思いでこの人とみたいな。なんで理解できない人はたくさんいるんですけど、なんでこの人はこういうことを言うんだろうって考えますね。そんなことを考えるんですね、うん、っていう理屈はまあ分かりますっていう。僕は考えないですけど、はい、はい、あ、そっか、うん、理屈は分かります、うん、わからないです。そう、その理屈わからない。そう、そんなはずねえだろうって感じじゃないですか。そんなはずねえだろうって。お前にはあるんだろうって。うん、で、みんなあるんだろうがあって、うんうん、語るに落ちるじゃないですけど、うん、まあ、言いたくないっていうならわかるんですよ、うん。でも、本当にそれがないって言われると、うん、ってなるんですね。でも逆に世界平和とか考えないのって考えられないかもしれないじゃないですか。あ、それ言われるとね、うん、それは大事だけどさ。うん、大きいこと言われてるで、まあ大きいっていうのは多分理解してるんですよ。
戦争止められないとか、だからとりあえず身近な会社内でとか、友達との友人関係でとか、小さいところに収まるわけじゃないですか。あんな感じ